ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズアリーナより車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ご紹介させていただくお車が BMW ミニクーパー S 2015年式29,000km、こちらの車になります。やってきました。ミニご用意しました。ありがとうございます。いやはい、しかも今回内容が結構すごいんですよね。そうですね、まあまあいろいろありますけど、もう今日はもうずっと喋ってください。はい、はい、ありがとうございます、はい、ただミニも紹介何度もやらせていただいてるんで、まあ、今回ちょっと車の紹介というよりかはそのついてるものとか。そうですね、車の紹介プラス、はい、ツッチーのついてるものと、あとはちょっと辛口トーク。あ、辛口でいいですか？いやいや、まあ、まあ、言っちゃっていいですか？はい、あの営業妨害にならない程度。わかりました。あとはちょっとあるあるの話をちょっと、はいはい、多分今後乗られてオーナーになる方にも結構多分参考になるんじゃないかなってことで、一応あるあるの話もしたいと思います。はい、わかりました。はい、でまず外観からいくと、もう一番人気カラーのペッパーホワイトじゃないですか。はいはい、これもう台数的にも登録多いし、やっぱりこう中古車市場でも結構人気の色じゃないですか。まあ、そうですね、はい、人気、まあ、ミニってでもこの色は人気ってあんまないですけどね。でももう3世代にわたってずっとペッパーホワイトって続いてるし、ずっといきますからね、はい、安定してますよね、はい、メーカーとしてはもうずっと続いてる色なんで、クリーム色がかったちょっとこのボディカラーと、はい、あと今回の車本当にいろいろいじってますね、はい、上からいくとこれ多分マックスコーポレーションさんじゃないかなと思うんですけど、この違うかな、ごめんなさい、違ったらすいません。車外のこのダクトのこれカーボン調のやつですね。カーボン調ですね、はい、カーボンではないんですか？カーボンではないです、はいはい、カーボン調のプリントがされてるカバー水彩とか、うん、だとエンブレムが、まあ、年式的に2015年なんでこれじゃない方のエンブレムのはずなんですけど、今回の車は変えてるっていうことで、はい、そしてここもあれですかね、社外品じゃなくてラッピングで黒くなってます ね、ここは、はい、グリル枠も。そしてこの S のこの中も本来赤なんですけど、これ何色、ちょっと緑っぽい、はい、エンブレムに交換されてて、中にもステッカーだけ交換ですかね。あとここもラッピングですよね、緑色に。で今回の車は緑黒白で前オーナーさんがまとめられた車だということ で、はい、随所にこう緑色が散りばめられてる感じ で、あと僕ちょっとコンディションの話していいですか、はい、結構この年式だとまずここが色褪せちゃう。あ、ここですね。そうす、結構割れてるのとかありますよね。なりますよね、はい、あります。紫外線で結構割れちゃったりとか、はい、紫色になっちゃったりとか。ただ今回の車は全然まだ、はいはい、コンディション良好です。結構意外にするんですよ、パーツの金額も。そして交換もバンパー外さないとなんで結構めんどくさいんですよ、はい、あ、そうなんですか、うん、だから結構中古車市場なんかで車探してる方はちょっとここを要注意、ね、見た方がいいですね、はいはい、今回の車はまだ全然ピカピカです。もしかしたら1回ぐらい交換してるかもしれないですね、はい、それぐらい状態ですね。そうですね、はい、であとは今回ジョン・グーパーパッケージということでバンパーがかっこいい方のバンパーがついてるじゃないですか、はい、でおおよそのシルエットはジョン・クーパーと一緒ですよね。同じですね、はい、でこのフォグがあるないっていう感じですよね。そこで見分けるかですね、はい、ちょっとこう張り出しの強いこの感じとここの形がだいぶ違うんですよね、はい、そして今回フロントカメラもしっかりついてると。やっぱりこの辺あると便利じゃないですか。そうですね、ちょっと写りなんかは中で確認したいと思います。そしてヘッドライトに行くと当然クーパー S なんで LED のが標準なんですけども、枠がこれは黒いのに交換してますかね、ぽいですね、ラッピングじゃなく黒いのに、うん、交換でしょ、はい、そしてあともう一個結構 F 型、うん、前期型を中心にですかね、結構このポリカのこう表面がひび割れてきちゃったりとかするんですよ、うん、だ駐車環境なんかでこう紫外線強く当たったりするとヘッドライトこう細かく割れちゃったりする、黄ばんだりもします。あと細かくひび割れちゃうんですよ、あとはなんかそのメンテナンスもなんか中には良くないのもあるらしいんですよ、だ今回の車この辺もピカピカで。それ割れちゃったりしたのはもう復活できないんですか？うん、一応磨いたりとかもあるらしいんですけど、やっぱりその表面のその光沢が取れちゃうんであんまりおすすめはしないみたいです。でまあ、その辺も交換するとものすごいかかるじゃないですか、はい、だからやっぱりヘッドライトがピカかどうかもこう中古車市場で選ぶときによく見た方がいいです、ね、ポイントですね、はい、で今回もちろんピカピカで、はい、ね、今なんか結構ねオンライン商談とかねありますから、そういうのでやっぱり聞いてるのがいいことですね。そこら辺もね、はい、ちょっと前回りはその2点はちょっとよく見た方がいいんじゃないかな、はい、ポイントですね。いや僕はあとここですね。なんすかここここのあここの劣化具合も劣化具合もここすごい気にするんですよ確かに、はい、そうなの。
ポイントです。そしてあともう一個いいですか、はい、もう一個あんまり目立たないところなんですけど、ここも結構劣化するんですよ。あそこね、そうそうそう、あそこしますね、しますね、はい、真っ白になっちゃうんですよ、ね、はい、だこの辺も結構こう後で交換すると割と金額するんで、そうですね、ミニに限らずですね、そこ、そうですね、はい、BMW のプラスチックって感じなんで、はい、ここはちょっと見た方がいいです。これは今回結構状態いいですね。であと横に回っていくと、今回の車車高も若干下がってるということで、はいはい、ちょうどいい感じですね、はいはい、指2本半ぐらいですかね。じゃあここは何で下がっているんですか。これはジオミックの資料を見たらジオミックのダウンスプリングって書いてありました、はいはい、乗り心地は、まあ、後で乗っていただきます。そうですね、ちょっと乗ってみたいと思います、はい、なんでまあ本当にミニいろいろ足回りも出てますから、例えば車庫調にしたいとか、もともとジョン・クーバーパッケージなんでスポーツサスにはなってるんですよ。それにバネで下げてるだけだと思うんですね。でジョン・クーバーパッケージ1センチダウンですか。1センチダウンですね。ですよね、はい、これだったら30ミリぐらいなんですけど、はい、結構スポーティーな、はい、足元になってます。そして足元、はい、高級品がついてるじゃないですか、はい、BBS の単独ホイール、ね、はい、しかも18インチなんでこれ値段結構しますよ。どれくらいしますか。多分7万5000円ぐらい1本多分します。結構、はい、ミニのラインナップとしてはかなりするですね。そうですね、はい、もう結構ミニだと5万円って言ったら結構よりどりみどりなんで、まあ、高いものだともちろん10万円とかあるんですけど、はいはい、まあ、7万円台のホイールって結構ミニとしては高額な方じゃないかなって。でまあ性能だったり、まあ、重量だったりはもう単造ホイールですし BBS ですし、まあ、折り紙付きじゃないかなと。で今回このデズラもちょうどいい感じですね。多分これ車検通るんじゃないかなっていう。そのまま行けます、行けるんじゃないですか。ちょっと控えめなデズラで全然こう出しすぎてない感じで、まあ、この辺はスペーサーだったり、うん、調整もできますんで、まあ、お気軽にご相談いただければ。そしてブレーキがキャリパーが塗ってあるじゃないですか。そうですね、これ本当に細かいところまでいろいろやってありますね。やってますね、まあ、通常素地のキャリパーですけど、うん、今回真っ黒にペイントされてて、でしかもこのキャリパーの中のこのパッドの色が変わってるってことは、これテイダストのパッドもしっかり入ってると。テイダストのパッドも前後で確か3万円ぐらいするんで、うんうん、まあ、買って後から交換しようと思うと割とこう出品になっちゃうんで。残量的にどうですか。残量的には多分まだ半分以上残ってます、ね、残ってます、はい、こんな感じの足元になってると。そしてあと資料見たらですね、はい、下回りの補強もがっつり入ってるんですね。入ってます、はい、ジオミックの3点セットが、はいはい、この辺もかなりお買い得ポイントじゃないかなっていう。そうですね、はい、そしてサイドスカットルもちょっとペイントされてて、これはあれですか、パーツで出てるんですか。これはこれパーツで出てます、はい、なのでまあちょっとこの辺好みがあると思うので、まあ、交換いろんなものがあるので、はいはい、言っていただければいろいろできるって。今見たらこれ中のここも LED になってます、ね、これかかってますね。かかってますね、はい、本当にでもミニと本当にいろんなパーツが出てるんで、もう無限にカスタマイズができちゃう感じなんですよ、ね、はいはいはい、で横行くとこのミラーカバーもこれもあれですかね、ラッピングですかね。ラッピングじゃないですかね。ちょっと色が変えてある感じで、でこの辺も本当にいろんなのありますよね、うん、メッキのカラー、ユニオンジャックのカラー、いろいろあるんで、まあ、この辺も言っていただければいろいろ遊べる部分じゃないかなと。そうですね、でこれに合わせてですかね、ルーフも同じ緑色で今回ラッピングされてるってことで、はい、で結構ミニってこうツートンが定番じゃないですか、はいはい、もう屋根白か屋根黒か、はいはいはい、最近だとなんかそのいろんな色のありますけど、うん、ありますね、はい、今回本当にその辺でまとまってる感じです。そして横をこれオリジナルのデカールですかね、多分ちょっと純正じゃないと思うんですけど、ミニのクーバー S っていうロゴが入ってるオリジナルのデカールになってると。でドアノブなんかもこれもうみんないじってあるじゃないですか、ね、いじれるところ一個一個拾っていく感じですよね、はい、いじれるところ全部いじってあります、はい、でドアノブもこれカバーですよね。カバーですね。だメッキが良ければ取り外すことなんかも多分できるんじゃないかな。そしてサイドスカートもジョン・クーバーのパッケージということで、ちょっとこう厚みがあってこうボディ色がここまで入ってるやつですよね、はい、こんなのになってます。結構これ横から見た時もこうボリュームあるんで、うん、結構サイドだけつける人も多いんですよね。あサイズだけのスポイラーですね。クーパーとかクーパー S でサイドだけっていうのも結構多いんで、はい、あとは割と車が低く見える。もともと純正の素地のやつだとここまで黒というか同色じゃないですか。なんでここがこうボディ同色になるだけで結構車低く見えるっていう。であとは車外のリップとかつけてもバランスがこう取れるようになるっていう、うん、どうしても前だけつけるとこう前だけ低く見えちゃうんですけど、うん、
このサイドスカートと合わせると割と。昔でもクロスオーバーとかってサイドめちゃめちゃ高かったじゃないですか。そうなんですよ。あれ価格設定がちょっと意味わからなかったですね、うん、これってどうなんですか。これはそれはあんまり聞かなかったですよ。でもみんなつけてるってことはあれですよね。と思います、うん、クロスオーバーの時はもうサイドをパーツでサイドを買うのとセットで買うので値段あんまり変わらないみたいな。変わらなかったんで、はい、そんなのあったんですけど、はい、これは多分サイド単品で買った方が安いんじゃないかなと思います、うん、ごめんなさいちょっと値段調べてないんで何とも言えないですけど、はい、おそらく。ただまあこの辺も後からつけようと思ったら結構かかりますからね。まあまあそうですね。塗装代もかかりますし、はい、取り付けもかかるんで、まあ、パッケージついてるといろいろお得っていう。続いてリアはまたリアも同じ BBS のホイールですけど、はいはい、ちゃんと出面もいい感じで、そして同じようにブレーキパッドも交換してありますし、キャリパーもしっかり塗ってあると、はい、であとはちょっとあるあるとしてはフェンダーの状態も今回の車非常に良好でございます。結構こう前のボンネットのところなんかに防製のこっから出るんですね。グリスが出てくるんですよ。こっから出ちゃう。で白くなっちゃったりとかしますけど、はい、今回の車前後サイドステップ全部この黒い樹脂パーツが、ここやっぱりちょっとしらっちゃけたりとか、そうですね、グリスが出てるってちょっと残念な感じしますよね。まれにワックス塗ってる人いますからね確かに、はい、逆にこう油分のあんまりあるものを塗っちゃうとそれでこう汚れちゃったりとか、ね、ほこりついちゃったりしますからね、はい、これ手入れ結構難しいんですけど、はい、まあ、こうワコーズなんかでこうツヤは出るけど、うん、こうなんですかベタベタしないのなんかもあるんで。でも意外にここ安いじゃないですかパーツとして。まあ、うん、変えちゃった方が早い場合もありますね。まあそうですよね、はい、まあ、ちょっとそんな感じになってます。そして後ろ行きましょうか。後ろはまた黒くまとめてますねこれ、はい、テールランプも後期のテールランプになって真っ黒に、はい、真っ黒にっていうかスモークちょっと濃いめのスモークペイントがされてて、はい、で枠もこれ今回カバーですかね、これカバーですね、カバーで黒くなってると。あ、これもそうですね、リアワイパーも外してあって、はい、であとはここの辺のガーニッシュも多分もともとメッキじゃないかなと思うんですよね。でこれが黒いものに交換してありますね、はい、塗ったのかなちょっと分かんないですけど塗ってるんじゃないですかこれ。であとは後期のエンブレムに、うん、はい、書いてあります。そしてこっちのディフューザーも、ディフューザーというべきかこの何ていうんですか、うん、バンパーの一部というべきか、ここもこれもペイントですかね、黒くペイントでしょうね、はい、なっております。あ、エンブレムも黒くなってんじゃないですかこれ。じゃ本当に全部メッキなんか消して黒くペイントしてあるって感じです、うん、あとマフラーもいいのがついてるじゃないですか。レムスマフラーですね。これは全交換ですか。いや後ろですね。あ、そうですね、はい、後ろ、いやセンターも書いてありますねこれ。はい、センターも変わってます。センター変わってます、はい、前から後ろまでセンターまで変えちゃってると車検通らないか。いや通ります。あ、通ります、はい、はい、まあ、もちろんその通りますって絶対はないですけど、はい、まあ、基本的にその E マークついてるんで、はい、まあ、あと音量さえ OK だったら通ります。あと、ね、はい、レムスもその横置きのと縦置きのあるんですよ、うん、で今回のは縦置きで前から動かした、はい、だからボリューム的には割とそんなに、はい、横置きのはすごくボリューム大きいんですよ、はい、だからサイレンサー縦置きのやつなので、まあ、そこそこのいい音がするんじゃないかな。で、まあ、この前僕あったんですけど E マーク付きで通らなかったことありますからね。あの音量の基準と、そう、はいはい、音量の基準とそのちゃんとした基準で作ってるかどうかはまた別なんですよ、はいはい、だもう E マークがないとそもそも音量以前の問題なんで、そうそう、 E マーク付きだから大丈夫ですって買って車検持ってったら通らなかったっていう、そうだから 音量もクリアしててなおかつ E マークが付いてないと今車検通らないっていう、はい、おそらくこれは大丈夫じゃないかなと思います。はい、だからその辺は要ご相談ということです。であとテールなんかも一応これ一応何ていうんですかスタンダードなものがついてますけど、うん、まあ、レムスいろいろテールが出てるんですよ、うん、カーボンのやつ、カーボンのやつがありますよね。なんで言っていただければ、はい、ここだけ効果なんてもできますので、はい、まあ、何でもご相談ください。気分転換ねちょっと変えてみるといいかもしれないですね。はい、いいかもしれないです。あとちょっといつもだとここでおしまいなんですけどもうちょっとこっちまで回りましょうか。あ、はい、とはクーパー S、 このクーパー S 以上だとこの給油口ですけども、今回の車なんかカバーもついてて給油口もしっかり黒くなってるっていう、これ結構これにしたくてワンクーパーもごっそり交換したりとか、はい、はい、じゃあ続いてトランク見てみたいと思います。はい、マジで、まあ、当然の手動ですけれども、あと容量的にはまあまあまあって感じですよね。まあ、このサイズですからね、はい、これですごくでかかったらびっくりしちゃいますありえないですね。で今回の車ストレージコンパメントパッケージ、はい、合ってますか。そう合ってますね。一応ここは開くのと
まあ、一番僕あのこのパッケージのいいところってフラットになるところと思うんです。あ、そうなんですよね、はい、シェイトを倒した時とフラットなんですね、はい、それがあのちょっとそんな正式名称で言ったことないですよ。あのトランク2段のやつって言ってました。こんな形で、はい、これいいっすよね。これはいいと思います僕、はい、でこれも後からやろうとすると、はい、結構ごっそり効果になる。僕そうですね、ここのこことね交換、いやでもね交換できたのかな。いやこれごそこれごと交換すればいけますよ、うん、いけるんだ。いけます、はい、だこのパッケージはちょっとついてるついてないはよく見て選んだんですよ。でこれがあると結構こうゴルフバッグみたいな大きいものでも、うん、まあ、トランクにねバッグ詰めていくっていうのはないが、倒していただいてこんな感じで、はいはい、ゴルフバッグなんかも行けちゃうと、はい、行けます、まあね、4人で行く車じゃありませんからね。そうですね、はい、でミニは本当に工夫次第でもう本当にこれでキャンプじゃないですけど、うん、行く方とか、うん、もう人によってはタイヤ4本積んでサーキット行かれる方もいるんで、この辺便利に使えるかどうかは結構重要だと思います。ですね、はい、こんなトランクになってます、うん、続いて内装を見てみたいと思います。コンフォートアクセスはついてない感じで。ついてないですね、はい、はい、この年式コンフォートアクセスですけど少ないですね。稀ですよね。稀ですね、はい、そして内装はもうとにかく目立つのはこのカバナのシートカバー、はい、ここは結構こう好み分かれるところじゃないですか。まあそうですね、ちょっと個性がちょっとありますからね。そうですね、はい、まあもちろんそのカバナもすごく物がいいんでシートカバーと思えないぐらいこうフィッティングもいいし、あとシートカバーしてるとこう中のこう元々のシートにこうダメージが少ないんで、うん、まあ、もしこれお気に召さないようであれば仕様変更とか言っていただければできそうです。意外に価格帯思ったよりお買い得ですよね。え、お買い得じゃないですか。結構しますよ。あ、まあ、物によりますね。うんですよね、はい、だって安いのあったら3万ぐらいからしますよ。そうですね、ですよね、はい、うん、あとはそのデザインと上のグレードになるとそのアルカンターラのやつとか革のやつとかあるんで、うんうん、それだと結構するし、あ、しますね。だ物によります。つけるのが大変、ね、つけるのめちゃめちゃ大変なんですよ、うん、フィッティングがいいんで、あのキッツキツで作ってあるんですよね、だから僕らそのお店の人間がやっても多分3時間ぐらいかかっちゃうんですよ、うん、DIY でやられる方なんか、うん、方だと1日もう まるまる1日がかりでやられる方なんかも多いみたいです、うん、でドアからいきましょうか。で今回の車はもうこのパネルの色とかこのピアノブラックの感じで、まあ、スピーカーも標準のものですかね。ついてないですよね、オプションのスピーカーだったりは。で、あとサイドスカートがパッケージということでジョン・クーパーのスカーフプレートがついてて、で、ハンドルなんかも今回変わってるんですね。変わってますね。高級品がついてるじゃないですか。高級品というと高級品ですよ、デュエル AG ミニの国、はいはい、日本のチューナー、はい、デュエル AG さんのステアリングなんで、これ多分買ったら結構しますよ。あ、そうですか、はい、どれぐらいですか。多分2桁万円いってんじゃないかな。本当ですか。確か安いのだと5万円あれですけど、6万円7万円ぐらいからこう車外のステアリングがありますけど、これでもジョン・クーパーワークスのステアリングのセンター下ついてるじゃないですか。どこか交換するんですか。いや、ごとです。ごとですか。で、これとこれとこれを移植してます。あ、そういうことですね。で、これカーボンも入ってるんで、うん、ごめんなさい、ちょっと正確な定価が分からないんですけど、うん、多分結構すると思いますこれ、うん、はい、ちょっと D シェイプになってて形もちょっと変わってて、うん、こんなステアリングになってると。そしてちょっと乗る前にもう1点、なんと今回この車マニュアル、マニュアルです。いいですね、最高です、はいはい、なくなっちゃいましたからね、ついに。そうですね、ついになくなっちゃいましたよね、はい、ちょっともう F 型出た当初からちょっと怪しかったじゃないですか、はいはい、5ドアはもうマニュアル設定ないし、そうですね、ないですね、あれと思ってたらついになくなっちゃったっ、なくなりましたね。だからちょっとかなり貴重な存在になるんじゃないかな。貴重な存在でもありますし、値段が今上がっちゃってますね、マニュアルは。やっぱり、はい、買うなら今ですね。そうですね、なかなかやっぱり物が少いいものなくなってきますからね、はい、まあ、今のうちだったらまだちょっと選べるかな、選べるかなと思いますけど、こんな内装になってます。ちょっと乗ってみたいと思います。あれ、小島さん、この車、うん、マットもあれですか。なんかマニュアルなのにマットすごくコンディション良くないですか。そうですか、はい、だってマニュアル3万キロとか言ったら大体マットとか、はいはいはい、こうクラッチのここのところ、はいはい、下手ってたりするじゃないですか。全然新品みたいです。新品です。もしかしたらもう1枚引いて使われてたとかそういうことですかね。なん
結構大事になされている方なので、はい、まあ、それはありえますね。まあ、この辺も買うと結構したりしますからね、はい、マットもかなり今回の車状態がよろしいです。そして乗るとシートはもうクーパー S ということでスポーツシート、適度なホールドと、まあ、調整は全部マニュアルで上げ下げと、まあ、リクライニングだけでですけど十分じゃないかと。でステアリングはこんな感じです。まあ、ジョン・クーパーだとこれも違うんですよね。そうですね、ジョン・クーパーのパッケージなんで、ここがあとはそのマルチファンクションとかもあのパッケージでついてきます。はい、割とついてない車もありますよね。あります、あります、はい、今回の車はついてると、はい、で当然マニュアルなんでパドルはないと。でメーターも F 型から黒じゃないですか、だから内装が締まって見えますよね。 R 系だと結構こうシルバーのグレーのメーターだったりするんで、はいはい、結構メーターがこう浮いて見えますけど、F 型は結構締まって引き締まって見えるっていう。そしてミニといえばこのセンターのナビ、ちょっとオンにしましょうか。こんな感じ でテレビとかは、あっていうかちょっといろんな情報が今入りすぎてこの音はこれミニじゃないですね。ミニの音じゃないですね。これはロールスですか。ロールスですね。コーディングでロールスの音を出してます。なるほど。まあまあいろいろロールスの音っていうと語弊がありますかね。賛否あるかもしれないですけど音を変えてます。もともと車自体にその同じ BMW 系列なんで、はいはいはい、ロールスロイスの音とか、はい、BMW の音とか全部入ってるんですよ ね, すね、はい、だとその設定するかしないかなんで、はい、本来は設定できないんですけど、はい、そのコーディングって言ってその設定できるやつがあるんで、それでこうロールスロイスと同じような音が出るようになってると、はい、バック入れたらねその音がします。本当だ、はい、まあ、この辺は、はい、さらっといきましょう、はいはい。でこの辺メディア関係は、まあ、ディスクスロットルとかないんで、まあ、ちょっとその辺ですよね。であと前期型なんで確かカープレイとかもないんで、本当にこう AUX でつないで聞いていただくか、あと今回の車多分ナビが、ナビじゃない、地デジが一番ですよね、はい、あついてるんでその辺が使えると、はい、たくさん来るもの、あ間違えた、こんな感じでしょうか、はい。あとナビもこんな感じで、はい、でカメラは、はい、車外のものがついてますね。あなるほど、はい、さっきのバック入れてたと、はい、あでもちゃんとハンドルの切れ角、あ切れ角は出ないんですね。出ないです。なるほど、ラインだけ、ラインだけがあるんです、出るタイプの、はいはい、で今回の車はフロントカメラがこんな感じで映ります。これ割と便利ですよね。そうですね、こんなのもついてると。まあ車ちっちゃいですけれども前詰めて止めたりとかはかなりいいんじゃないでしょうか。こんな感じのナビになっております。だと僕的にはミニいいのはエアコンが使いやすいんですよ。まあ、超わかりやすくないですかこれ。まあまあまあそうですね、はい、複雑なことはないですね。そうですね、最近の車結構こうわかりづらいの多いじゃないですか、うん、もうこれ以上にないわかりやすさ、うん、こんな感じのエアコンと、あとエンジンスタートと、あと前期型なんでモード切り替えがこっちっていう、僕こっちはこっちで好きなんですよね。そうですね、そっちの方がなんかちょっと特別感ありますよね。ありますよね。ありますあります。なんかこっちに移ってここでもいいんですけど、はいはい、なんかここがちょっと寂しいのと、はいはい、あとあこれなんか並んじゃうんだって感じじゃないですか、はいはいはい、まあ、まとまりは全然こっちの方がいいと思うんですけど、まあ、この辺は好み分かると思うんですけど、前期型は前期型でいいんじゃないでしょうか。あとシガーソケットと、あと地デジのあれですかね、リモコンの受光部と音声が多分ここで入れてあるんじゃないかなって。でドリンクホルダーがあって、マニュアル最高です。もう一回言います、マニュアル最高です。6速マニュアル、はい、でこれもちゃんと赤文字の赤ステッチでいいですね。あとハンドブレーキと、はい、あとアームレストが今回の車ついてるん で, そうです、ね、まあ、マニュアルなんで多分ほとんど運転するときは跳ね上げて、まあ、そうですね、使っていただく感じになると思うんですけど、はい、あと小物入れてこんな感じで。あと僕この車いいなと思ったのはジョン・クーパーのパッケージなんでちゃんとルーフが黒いんですよ、うん、そうですね、アンスラサイトの内装、これ結構重要じゃないですか。重要ですね、内装のイメージ全然違いますよね、はい、僕だって仙台 R 系乗ってた時にわざわざ全交換して黒くしましたもん。あ後からすると結構するんですよこれ。だ今回の車は全部アンスラサイトでこんな感じの、でバイザーも運転席だけちょっとサイドにバイザーがついて、
こんな感じになっております。あともう1点ポイントとしてはなんすか、あこれですね、マフラーのバルブの開け閉め、これができちゃうという、これ4段階できるやつですね、リムスですね、はい、こんなのもついてます。であとはこちらの車レイヤードサウンドって言って、ちょっとそのスピーカー、ちょっとこれはリンク貼っときましょう。そうですね、はい、口で説明するのは難しいです。難しいですね、はい、ちょっと音一時期結構流行りましたけど、今ちょっとあれですか。そう、いやいやいや、今も結構、はい、流行りましたよ、はいはい、ちょっとこうスピーカーの音質をカバーするような、そんなのがついてると。でもお金許されるんだったらつけたいぐらい、ね、いやいや本当ですよ、はい、結構嘘でしょうとか、はいはい、オカルトでしょうって言われるんですけど、これ実際聞くと全然違いますよ ね、 すね、はい、そんなのがついてると。あとライトのスイッチが、はい、まあもうこの辺は定番の使い方というか、あとディマーがついてて、はい、フォグ関係こんな感じでしょうか。でペダルが一応クーパー S、まあ、初期型でもパッケージつけるとちゃんとこのステンレスのペダルになるんですよ。でここも初期型だとステンレスのペダルじゃないやつあるじゃないですか。ありますね、クーパー S、はい、だからこの辺はやっぱりついてるといいんじゃないでしょうか。続いて後ろの席を見てみたいと思います。小島店長がもう乗ってるんですけれども、後ろは正直これうんって感じじゃないですか。いやミニですからね、はい、はい、でもまあ一応大人身長170切る私で、まあ乗れなくはないです。上横は割とスペースあるんですよね。そうですね、一番問題なのは足元なんですよね。快適ではありませんけど乗れなくはないです。だとこう座席一番後ろ前下げちゃうとくっついちゃうじゃないですか、はいはい、前のシートが後ろのシートにくっついちゃうんで、はい、まあ、そこだけ気をつけないと足挟まっちゃいますよね。そうですね、まあ、乗り降りはここで簡単にできるんで、こんな感じのリアシート、こんな感じございます。続いてエンジンルーム、はい、エンジンルームもちょっと結構いじってありますね。いじってますね、はい、でまずこれが多分純正を、はい、カーボン の、 その転写してあるんじゃないかなっていう気がします、うん、はい、でちょっとこのカーボン調になってて、うん、赤ロゴでこれ塗ってるんですかね。ここはねちょっと純正のやつ塗ってる、まあ、色々ありましたけど、はい、まあ、そんな見るとこじゃないんで、まあ、好みで別にこれは別に、はいはい、これだけもこれもポコって取れるんで、はいはい、元戻したりとかできると思います。あとエアクリいいのがついてるじゃないですか。そうですね、アムゼックス、これ安倍翔海さんがやってるミニのチューナーブランドですよね、うん、でこれ作ってるのはあのグループ M って言って、うん、そのああもう有名なところですね、はい、あの吸気のスペシャリストグループ M なんで、はい、性能的にも問題ないです。問題ないというかもう間違いないですし、作りもバッチリです。吸気も排気もやって、そうですね、はい、だから吸排気と、しかも今回こうサブコンで、うん、もう一番定番ではありますけど、うん、吸排気とコンピューターっていう、うん、ちょっとファインチューンが施されてる。ちょっとごめんなさい、これもスペック分かんないですけど多分200馬力ちょっとぐらいになるキットじゃないかなと思います、はい、うん、クーパー S とジョン・クーパーワークスの間ぐらいまではパフォーマンスが多分なってるんじゃないかなと思います。あとはもうエンジン結構素性がいいんで、うん、チューニングしてもっと馬力出したりとかで全然できちゃうんですよ、うん、いろんな本当にパーツとか出てるんで、うん、これからここ結構やってありますけど、ここからもさらに多分楽しめる、楽しめる。続いて電動周り見てみたいと思います。お願いします。続いてマフラーの音も聞いてみたいと思います。お願いします。金が語りかけます。
高い、高すぎる。輸入車買い取りはボンドカーズ、輸入車買い取りはボンドカーズ。あ、久しぶりに聞いた。あー、これです、これ、はい、もう最近あれじゃないの、いい、はい、スーパーカーばっか乗り慣れちゃって、いや本当、感覚が麻痺してきて、うん、ただ今これこのここに座った瞬間に、うん、全て思い出しました。初心を、はい、初心に帰りました、ね、帰りました、はい、ただちゃんと正直レビューできますよ、うん、僕は今日は足回りと、はい、まあ、どっちかというとその配給吸気と、はい、そうですね、そういうなんかレビューをしていただければ、はい、もうね、良さはね、もう見に分かりますからね、はい、でしかももうマニュアルなんで100点です、うん、買いましょう、はい、みんな買いましょう。ただ18インチダウンサスなんで、うん、めちゃくちゃ乗り心地いいかっていうと、そうでもないと思います多分。ただミニ、この装備もないじゃないですか、うん、グラインドもついてないし、はい、こう現代的な装備何もないじゃないですか、うん、けど全て許されますよね、なんかこの手動のシート調整も装備がないのも。あ、結構ダウンスプリングと18インチなんで、こう結構こうなりますね。ただ全然乗れます、うん、助手席は別にそんなに違和感ないですよ、はい、普通に寝れますよね僕らレベルだと、うん、でも最近僕、まあ、ね、名古屋店のやつとかも動画とか 見るじゃないですか、言っていいですか、はい、なんすか、その最新技術とか、はい、グラインドとかって、はい、ツッチいつも言うけど、はい、みんななくていい車ばっかじゃないですか。え、どういうことですか。え、なくてもいいんじゃないかなと思いません。まあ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 、でも一回あるのを体感しちゃうとなんか寂しく感じちゃいません。そう、でミニはなんかいいんですよね、僕的には。もうずっと7年ぐらいこう、うん、メカとして付き合ってきた車なんで、もう最初からなかったし、うん、いや、いいな。まあ、細かくレビューすると、まずハンドルはやっぱり BMW 系で重いっす。多分結構女性の方なんかだと、まあ、マニュアルなんであんまり女性の方少ないかもしれないですけど、結構重く感じると思います、ね、で足はさっき言った通りです。ただペダルレイアウトとかその辺自然なんで運転はしやすいっす。取り回しもいいし、例えばその R からの乗り換えの人からすると全然軽いですよね、ハンドルは。あ、そうっすね、そうっすね、はい。あとは足がもう R からめちゃめちゃ良くなってるんですよ、うん、リアのストロークがもう雲泥の差なんで、うん、R 系と F 系って。だ、高速なんか乗ると全然違いますよ、うん、あとはやっぱり、はい、この間もう今新型、この F も新型のマイナーチェンジ、マイナーチェンジです、はい、2回目のマイナーチェンジです、はい、どうですか。いや、いい車です。いい車、いやいや、マイナーチェンジ。あ、マイナーチェンジですか。マイナーチェンジは結構好み分かれるんじゃないですか、うん、なんかクマモンみたいになっちゃいましたよね、顔が、うん、なんかちょっとクマっぽくなっちゃったなみたいな、うん、ちょっと そっちじゃないんだよなって思ったんです僕は、うん、デザインは。ただあれも多分車外で、うん、いろいろいじる部品とか、うん、あとそのグリルの中のこれがおかしいと思うんですよ、うん、同色のボディの、うん、バンパーのところあれ次第で結構見れるんじゃないかなと思ったんですけど、ね、結構でも最近 BMW チャレンジングなエクステリアにしてくるじゃないですか、うん、誰も直に見慣れたらいいんじゃないですか。いや、いい車だなこれ、音いいし、うん、でクラッチのつなぎも全然、いやいやいや、これ R 系からだいぶ使いやすくなりましたこれクラッチ、うんうん、だいたい平均してクラッチどれぐらい吹けって持つんですか。いや、上手に運転する人だと10万キロとか全然ですよ、うん、あ、そう、全然、ね、それ結構持ちますね。全然ですよ、いいっすよこれ、うん、まさにゴーカートフィール。もうしかもこのマニュアルだったらずっと乗れるじゃないですかもう、うん、メンテでしげば。小島さん、これいじった車乗ったことあります。え、いじった車、え、ブーストアップした車とか、あとクラッチ改造した車とか。クラッチ改造したのはないです。すげー楽しいっすよ本当に、はい、びっくりしますよ。どうだいたい軽量フライホイールとセットなんですよ、うんうん、でも軽量フライホイールにするともうレスポンスが全然違うんですよ、うん、
あとデフもいろいろ出てるんですけど、あの僕のおすすめはあのクワイフっていう機械式じゃない方の、うん、ギアでその左右差消すやつ、うん、そのデフ入れてめちゃめちゃ楽しいです。どう違う？いやもう全然グイグイ進むんですよ車が。それクーパー S でも？クーパー S でも。普通のデフの車って LSD じゃない車ってこうハンドル切ってる時にアクセルオンしても、うん、トルクが必ずそう逃げやすい方に逃げちゃうんですよ、うんうんうん、だから前にこう車進まない感覚あるんですけど、うんうん、デフ入れた車ってもう左右差なくなるんで、うん、もうハンドル切ってアクセルオンしてもぐるっと前に進むんですよ。めっちゃ楽しいですよ。それちなみにおいくらぐらいなんですか？いくらしたっけな、ちょっとごめんなさいメガで値段あんまり気にしたことない。そこ皆さん気になってるんですよ。そうですね、それはあのそうですね、あのボンドガレージに問い合わせいただいて。あ、そうですか。めっちゃ楽しいですよ。で機械式でもいいんですけど、機械式って結構音出たりとか、うん、グギグギグギとかなるんですよ、うん、でクワイフは確か純正採用されてるやつなんで、うん、確かミニも ありましたよね、 RK でなんかデフ入ってるやつ、うん、あれに使ってるやつなんで、もう言われなくは分かんないレベルなんですよ、うん、普通に運転してたら。でも結構そのうちのお客様とかでもやっぱりこういうマニュアルのミニとかをとことん楽しめるようにいじるっていうのはいいですよね。そうですね、うん、その多いと思いますよ。だからアバルトとかもそうじゃないですか。はそうですね、アバルトとちょっと近いもありますよね、うん、だからそのなんていうの、まあね、フライングスパーをドーンとやりましたっていうよりも一つのいじり方、楽しみ方かもしれないですけど、こういったコンパクトカーで楽しい車をよりそっちのとんがった方に持っていくっていういじり方面白いと思います。そうですね、うん、本当にいろいろ出てますからね、うん、あとちょっとうちってね、なんかサーキットっていう感じのお店じゃないからね、はい、あれかもしれないですけど、ストリートメインな方がほとんどですから、うん、そういったところに合わせたいじり方もできますからね。そうですね、あと僕的にはちょっとショートシフト入れたいです、うん、あ、はあ、これもうちょっとこうシフトストローク短くできるんで、でもこれからやっぱりそうじゃないですか、車楽しく なくなっちゃう便利になっちゃうってところの流れなんで。いやマニュアルなくなったら衝撃なんですけど。そうね、マジかと。あとさ10年後とか20年後、はい、まあ、YouTube がね、はい、もし見れる状況だとして、はい、あのこのおじさんとかマニュアル乗ってるよとかっていう時代が来るんじゃないの。いやいやいや、もしかしたらなるかもしれないですよ、ね、すごい。なんか昔のね、うん、今でいうとどういう感じなんだろうね。どうなんですかね。ビデオなのちっちゃいビデオテープの V なんとかみたいな感じ、ね、VHS ですか。 VHS とかそういう感じ、ね、あのレベルですよ、うん、いやでもそうなりますよ。だって今のこう黒電話かけ方わかんないらしいですよ。いやでも結局その、まあ、この前もそのお客さんと話してて、はい、あのまあ、うちの若い子と買い取りの車を取りに行って、はい、軽トラで行ったんですよ、はいはい、じゃあ俺あのこっち乗ってくから軽トラ乗ってってって言ったら、はい、すいません。いやいやでもそれ普通なんですよ今。そうなんですね。普通っすよ。あ、マニュアル免許じゃないんだって、はい、普通っすよ。だってマニュアルの取得率だいぶ低くなったんじゃなかったでしたっけ、はい、もうなくなっちゃうのもしょうがないのかなって気しますけど、いや残してほしいな、ね、え。でもマニュアルあるメーカーって今ってだいぶ少ないですよ。ないよね。ないですよ、ほぼないですよ。国産でもだいぶなくなりましたからね、うん、だって昔なんかセダンでも普通にマニュアルあったじゃないですか。まあまあね、うん、今ないですからね。だからもうミニ5ドアでマニュアルない時点でもうわーって思ったんですよ、うん、僕、うん、てかもういいんじゃないの、これ買っちゃえば。これ買えますこれ。いやでもこれ持ってていいなと思ったんですよ、マニュアルだから。いやオートマだったらまあまあいつでも買えるかなと思って、うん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 、新しいのも出るし、うん、もうこんなに乗り慣れた車でも無言で2周目ですよ、ね、俺も今日1周で終わんのかなと思ったんだ。いやいや今回ちょっと踏んでないなと思って、マフラーの音とちょっと加速再確認しないと、うん、ちょっと帰れないです。マフラーの音は長押しでしたっけ。いやポジッと押してもらえば。あれ、あ、これ青、青は一番閉まってる状態ですね。映ってる、はい、映ってると思います。あ、はい、青で赤が一番開いてる状態です。じゃあ赤にしましょう。はい、赤に、はい、はい、やっぱりブイーンってやっとかないと。ブイーンってね、はい、やっぱそれをね求めて、そうですね、聞きたい方もいらっしゃいますんで。
こう FF ってちょっとこう癖あるじゃないですか、乗り味が。普通に街乗りブーンって走るんだったら別に四駆でも FR でも FF でも関係ないと思うんですけど、こうガッて踏んだ時ってやっぱりその駆動方式の差だいぶ出ません？出ますね。で特にミニ結構トルクステア僕あると思うんで、こうおーっていうあれがいいっすよね。でもミニファンの方でツッチーパフォーマンスのミニのレビュー聞きたい人いっぱいいると思いますよ。本当ですか？しょうもないことしか言わないですよ。いやいやいや、いいっすよ。音いいですね。ちょっと車検大丈夫っすねって言ったっすけど、ちょっと怪しいかもしれないです。怪しいかもしれない。ちょっと怪しいかもしれないです。はい、ちょっと計測しましょう、走行。一応 E マークついてますから、うん、まあ、作るときはちゃんとその音量の基準にのっとって、うん。でもそれ言ったら全部そうなんですよ。純正もそうだし、うん、まあ、車検関係ないですけど、うん、そのジャスマとかって、うん、あの辺もだから経年劣化して音大きくなっちゃったら車検通らないんで。そうそうそう、経年劣化で音大きくなっちゃうんですね。そうなんです、そうなんですよ、うん、だそこはなんとももちろん保証はできないんで、うん、ちょっと計測してみてですけど、うん、でもレムスってバイクのマフラーも作ってるじゃないですか、うんうん、だから性能間違いないんですよね、うん、いやレムスで、うん、なんかちょっとなっていう話聞いたことないじゃないですか。ないですね。それではちょっと法定速度ないですけど、はい、あー最高です、うん、はい、本当はもっとグワーって高速みたいに踏みたいですけど、はい、いやいいな。なんすかね、なんでこうこの乗り味で装備もこんななくても許せるんですかね。楽しいんですよ、はい、多分アバルトとかもそうですけど、うん、多分その何ですか、五感を刺激するというか。あ確かにアバルトも初めて乗った時びっくりしたな、うん、あこれはでもファンはいるわと思ったんですよ、うん、僕やっぱりそのアバルトもそうだし、まあ、アルファもそうかもしれないですけど、うん、まあ、ミニもそうでもないですけど、やっぱりその何ですか、車って機械物だから壊れるじゃないですか、うん、壊れても乗ろうかな、直して乗ろうかなっていうところが多分あれだと思うんですよね。前にも手がかかるけどもうしょうがねえなみたいな。しょうがないなっていう風に。わかります。すげえ。いやでも F 型でだいぶ故障減ったっすよ。うん、減ったと思うけどね。だいぶ減ったっすよ。うん、だからね、もう国産からしたら壊れるなんてちょっととんでもない話かもしれないですけど。うん、いやいやもう5356って乗り継いだ僕から言わしたら、うん、もう F 系なんて故障しないと等しいですよ。うん、本当に。もう53なんか何回直したか分かんないですよ、うん、56はでもそうでもないかな、うん、一番初期型の53なんか本当に何回直したか分かんないですよ。あでもそれがね、やっぱりその魅力を感じる車の一つだと思いますけどね。そうですね。いやいい車だ。本当はマニュアルで GP 出てほしかったっすよね。あの GP の査定依頼もあったな。もう取っといた方がいいですね。電動入りです、その車は。僕本当にミニ、歴代ミニで、うん、あの GP シリーズと、うん、あとグッドウッドだけは名車だと思ってるんで。グッドウッド、グッドウッド、この間カーセン出てたんですけど、うん、450万ついてます。嘘でしょ。やっべえこれと思って。本当っすよ。本当に、はい、その2車種だけはもう名車だと思ってんで僕。すごいね。グッドウッドなんてまだあれね。ロールスですよ。いやいやね、うん。塗装もロールスですよ。レザーもロールスですよ。うち一回も入庫したことないんじゃないかな。あったかな。本当ですか。僕結構機会があって何台も触らせていただきました、うんうん、3台ぐらい触らせてもらったかな、うん、あれこれでやればいいですよね。グッドウッドやってほしくないですか。あ、まあね、F 型でグッドウッド、うん、そしたら買います。迷わず買います。そういう、まあ、車のメーカーもねいろいろ考えていると思いますけどね。そういう昔のようにちょっととんがった感じの、そうですね、やつも欲しいですよね。うわ、このカーブ曲がるだけで楽しい感じ。安定の、
って楽しい車いいっすよ、うんうん、本当にちょっと用なくてもちょっと峠っていうかワインディングとか行きたいっすもん、ね、いいな高速安定性もいいですねいいっすよいいっすよ全然いいっすよ全然いいっすよさすがドイツ車ですよ、うんだからちょっと今、うん、僕ちっちゃい車は好きだけど、うん、子供がいるんであんまりこれ戻ってこれないですけど、うんうん、ちょっと子供乗せる機会がなくなったらちょっとこのぐらいのサイズに戻っていきたいです、うん、いいじゃん2台持ちでいやそれ理想ですけどね、うん、それ理想ですチャンネル登録何万人いったら買うとかすれば10万人ですか、うんうん、10万人は大変ですよ10万人きついっすよ10万人ですよ、ね、もう最近なんかもういろいろなんかその芸能界の人とか企業とか参入してきてるんで、うん、すごい人はもうものすごい100万人とか200万人とかいるじゃないですか、うんうんうん、でも言うて一車屋さんが登録者数の10万人ってすごいっすよすごいよね一車屋の素人が、はあ、本当ですよ、うん、相当ねなんかねキャラクター作ってバズらないとダメだよいやー最高だな安定のいい車です、はい、安定のカレーライスな車ってこと、まあ、そうですよそうですよ S30Z じゃないですか、うん、いや結局正直レビューするって言っても、うん、あの好きなんで、うん、あのだいぶ偏ったレビューですけど、うんいやでもこれは好きじゃないとこの乗り味もサイズもなんだこれってなっちゃうんですけど、うん、いやこれは好きだったら多分大丈夫です、間違いないです、はい、オール OK です、はい、お買い求めくださいそうですね、はいはい、だから別に乗り心地いいとも言わないですし、うんはい、装備は充実してるとも言わないです、はい、内装の質感もこうこれじゃないですか、うんはい、だからすごくいいとは言わないですけど、うんはい、それでもやっぱり運転してて楽しいし、はいはい所有する喜びがあります、はい。はい。ありがとうございます。はい。お疲れ様でした。で最後になりますけども、こちらもなんか今回買い取りさせていただいた、はい、今回ということで買い取りをさせていただきました。最近ありがたいことにミニの買い取りもすごい多いんですよ。いじった車でも小島店長が頑張って頑張ってもらった。はい。査定しますので、はい。私じゃなくてボンドがつけます。あ本当ですか。はい、まあお気軽に買い取りも、はい。お問い合わせください、はい、というわけで今回は BMW ミニクーパー S をご紹介させていただきました車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください最後までご視聴ありがとうございましたありがとうございました